台湾人不喜欢被说谢谢。なんで？那我要怎么办？如果你有对我做事情的时候，我不用说谢谢吗？结果他说，因为如果说那么多次谢谢的话，ちょっとね、ありがとうっていうのが怖くなっちゃったんですよ。烦恼，烦恼なんです。我要一个综合偏瘦。耶、yeah! ！挂包でございます。好香哦！要不要去我印尼的时候？要不要？今天啊，外面在下雨，下很大的雨，我就不想让鞋子湿掉，所以我穿雨鞋。我穿这个，我穿这个去买饭。我是因为不想要让脚湿掉，所以在穿雨鞋。可是果然，台湾人都是在穿前拖。台湾人真的下雨天都很喜欢穿前拖。然后啊，有一次我就学台湾人下雨天穿前拖去外面买东西，想说为什么大家都穿前拖，有那么方便吗？脚湿掉不会不舒服吗？我就自己尝试看看，人生第一次穿前拖去外面，结果啊，不行。我觉得好恶心哦，脚湿湿哒哒的，然后那个凉鞋湿掉了，所以走路会有声音，啪啪啪啪啪啪叫，然后我就觉得好恶心，不行。而且你在室内的时候，你那个脚一直湿湿的，もう足にさ風が当たってめちゃくちゃ寒いんですよ。で足むき出しでしょ。だからもう寒くてしょうがない、もう無理無理だと思った。まあ結構前の動画でもこの話したことあるんですけど、雨の日ね、台湾人ほとんどの人がサンダル履いて出歩くんですよ。もう雨が降ってたら靴は濡れる、もう防ぎようがない、防げない。じゃあどうする、もうサンダル履くしかないでしょっていう台湾人はこういう考えなんですよ。私もねそれを試してみたんですけど、ダメでした。足がムズムズして気持ち悪かった。しかもスースーするし、それだったら靴が濡れて歩いてる方がまだマシかもしれない。まあそれも嫌なんだけどね。而且我们住在宿舍的人没办法洗鞋子，因为你鞋子这样洗一洗要怎么烘干呢、啊？要怎么晒？这个淡水这么会下雨，要晒多久才能晒干呢、啊？那个鞋子已经烂掉了，不行。所以我在台湾没办法洗鞋子，所以我一定要保护好我的鞋子，不然我的鞋子一个月以内就已经要烂掉了。哈，还有我觉得很好笑的是，台湾人不是下雨天也会骑摩托车吗？那时候你们会穿雨衣吗？然后你们去超市的时候，你们会直接把那个雨衣穿着进去店里卖东西。我觉得这一点也是跟日本很不同的，因为我在日本没有看过有人穿着雨衣进去店里卖东西。台湾人那么懒得脱雨衣吗？还有那个安全帽，你们安全帽也是戴着进去店里卖东西？我没有在日本看过这样子，只有 Uber Eats 的人才会这样子做而已。其他客人不会把安全帽戴着进去店里买东西，这个也是一个很大的文化差别的事。我来到台湾，觉得最有趣的一点就是这个，戴着安全帽进去店里买东西。嗯，面白いですよ。今天我想要跟大家分享一件事情，我有一个事情想要跟大家讨论一下，就是这个，台湾人不喜欢被说谢谢。はい、これです。我来到台湾，有些人会跟我说，不要说那么多谢谢，就是叫我不用谢那么多。なんかそんなにありがとう言うなってね、台湾人に言われたことがあるんですよ。何回か、一人だけじゃない、不止一个人。所以我就觉得，なんで、那我要怎么办？如果你有对我做事情的时候，我不用说谢谢吗？然后我就很疑问问他，结果他说，因为如果说那么多次谢谢的话，他会感觉我们之间的关系很有距离，就是他觉得好朋友之间不用说那么多谢谢，因为我们已经关系很久了，很好的朋友，所以不用说那么多谢谢，这是应该的事情，所以请你不要再说那么多次谢谢。我就嘿嘿と思って，可是在日本我们说谢谢是应该的，而且说越多次谢谢更好，越多越好，所以我就很惊讶，而且不知道该怎么办。那请问一下，什么时候要说谢谢，什么时候不用说谢谢？是要どのくらいの頻度でありがとうって言えばいいの？ちょっとね、
ありがとうっていうのが怖くなっちゃったんですよ。え、私がこうやってありがとうっていうことで距離感じられちゃうかなみたいな。別にそういう距離感じてほしくないんだけど、私がありがとうって言ったことで相手はなんだろう、距離を感じちゃうのかなと思って、それが申し訳ないからありがとうっていうのが怖くなっちゃったんですよ。私台湾人に対して言うのが、ありがとうっていうのが、だから困ってるんです。烦恼、烦恼なんです。那我都是没能够干的。干嘛？是要你帮我做了十个事情之间，我要说两个谢谢就好了吗？还是三个谢谢？还是五个谢谢？五个不用谢谢？そう、もう何言ってんだって思うかもしれないけど、本当にね、ありがとうってそんなに言わなくていいっていう台湾人が結構いるんですよ。それが。その私は日本文化で今まで育ってきたから、その感覚がよくわからない。だってさ、ありがとうって言われて悪い気にはならないじゃないですか。何回言われても嬉しいし、 そんだけありがとうっていうことは、それだけ本気でありがとうってことを伝えたいんだっていう、なんだろう、その子いい子だなって思うじゃないですか、日本文化だと。でも台湾はどうやら違うみたいなんです。親しくなれば親しくなるほどそんなにありがとうは言わないでほしいらしいです。一部の人はね、一部分的台湾人呐、啊，不是全部，不是每个人都是这样子。嗯，可是我想要说谢谢，因为我觉得不好意思，他为了我做了一个事情，可是我没有感谢他，没有说一句话谢谢，这样子的话，我会觉得有一点不好，觉得心情有一点不舒服。だから，嗯哼，哎，哎。もうずっと気になってたこのことは。那你们台湾人是怎么做的呢？有人会这样子觉得吗？有人会觉得被说太多次谢谢会觉得不开心吗？有人吗？有人会这样子吗？那你们台湾人之间，你们是什么时候会说谢谢？嗨，举例来说啦，在日本啊，如果约会 date 的时候，结账的时候啊，男生拿钱包出来，然后跟女生说你不用付，这个时候我们要说一声谢谢，然后之后他付完之后再说了一次谢谢，然后从店里出去的时候再说了一次ごちそうさまでした。这样的话日本人男生会觉得开心，会觉得这个女生这么乖，会对他说那么多谢谢，那表示这个女生真的有对这个男生很有感谢的心，男生就会觉得这个女生很乖。那如果台湾男生跟台湾女生，你们要去约会吃饭的时候，男生付钱，女生会说谢谢吗？你们女生会说谢谢吗？还是就不会说？台湾女生就会觉得男生该付钱吗？我有听过，好像在台湾约会的时候，男生就是要该付钱，女生不用带钱包，我有听过这个事情，这是真的吗？这样子男生太可怜了吧？女生那么偉いよ，女生那么そんなに傲慢なんですか？你台湾の女性。逆に日本人の男性の皆さんどうですか？こうやってデート行った時に、女子は怒られるのが当然だって思ってる女子とデートした時、嫌な気持ちになりませんか？で逆にめちゃくちゃありがとうって何回も言う女子だったらどう思いますか？皆さん、男性の皆さん、ありがとう言われすぎて嫌になったりしますか？問いかけたい。まあ私はありがとうって言う派ですね。そんなだって申し訳ないし、申し訳ない、本当にって思いながらありがとうって言ってる感じだから。だからね、そこがね、台湾と日本の大きな文化の違いですよね。确实我在台湾看到的情侣，他们都是看起来啦，我看起来觉得女生好强，然后男生就是一直在听女生的话，然后一直在照顾女生，然后女生在生气的时候，那个男生一直在这样道歉。因为在大学的时候，常常在宿舍前面一大堆情侣在坐在那边一直在讲话，然后有时候在吵架，他们吵得很厉害，一直在骂脏话，有这种情侣，然后每次都是女生在生气，然后男生在道歉，我快笑死，男生一直在道歉，女生超凶哎，台湾女生很凶哦，一直在骂哦，
我看过很多次这种情况。あの台湾男子かわいそうだなって思いつつ、台湾女子強すぎるなって結構思います。でも女子が強いっていいですよね。それがいいな。うん。あ、そうだ。はい、どうも皆さんこんにちは、リンです。はい、忘れてました今日も。何やってんだ。はい。熱っ。痛い。もうさ、今首寝違えててね、こっちに向けないんですよ。睡觉的时候没有睡好，我的脖子没办法转过去这一边。痛い。这边是可以。嗯，これ以上向けない。痛い。痛い。じゃーん。脖子的。粽子。ちまきですね。ちまき。因为快要端午节，所以今天学校在发这个粽子，免费哦，而且只有给侨生，只有给侨生的身份的人免费发粽子。Yeah， 台湾哦，端午节是五月，わかんない。まあとにかくね、その端午节っていう日に台湾はこのちまきを食べるんですよ。然后还会立蛋，立蛋，卵をね立てるんです。ある時間になった時、お昼かな。我忘记了，应该是中午吧。中午十二点嘛。卵をねこうやって置くんですよ。なんか立てるんですよ。よくわかんない。なんで？我不知道为什么要做这种事情。但反正这就是台湾文化なんです。やばい、好油哦。やだ。ちょっと待って、触りたくないんだけど。好油哦。やだ。やば。タラー。霸掌，霸掌是台语吧？霸掌台语，然后粽子是中文吧？应该是对吧？这个又是我妈妈喜欢的台湾美食です。妈妈見てるか？本日二度目です。二度目の。娘があなたの好きな食べ物をまた食べております。この台湾のちまきっていうのは豆この豆とかロウです。こういう肉が入ってたり、もち米なんですごいネバネバしてるんですよ。いただきます。好油哦，すごい油。この卵の黄身みたいなやつが入ってる。我不太喜欢这个里面的黄黄的这个东西，好咸，然后。那个好咸哦！啊，ほら，我挖出来了，挖出来。この黄身みたいなやつが特徴的ですね。これ。我不太喜欢这里面的蛋黄。其实我不太喜欢吃粽子。那为什么我去料了一个粽子来？是因为免费，穷大学生活没办法吃高级的料理，有免费的东西就马上去咬了一个来。台湾人有吃粽子吗？端午节有吃粽子吗？对于刚刚说的男生付钱，女生不用带钱包的那个事情，おごるおごられる論争についてなんですけど，我不会觉得男生该付钱。別に絶対払うべきだとは思ってない。女子が払ってもいいし、割り勘でもいいと私は思ってる。而且怎么可能女生不用带钱包？ありえない。それはありえない。何財布？てか出かけるのに財布持ち歩かないってどういうことやねんって私は思うんですけど。は？どういうつもり？可是如果男生请我吃饭的话，我会觉得开心。嬉しいポイントではありますね。
でも別に払わなかったから減点とか嫌だとかなんだこいつとは別に思わない。ただ払ってくれたら、あ、シシ、ありがとう、嬉しい、開心とはなります。はい、それはなるでしょう。还有，我觉得如果年纪比我大十岁とか，还是他有赚很多钱的话，这个时候我觉得男生应该付钱吧。そういう男性であるにもかかわらず、なんか割り勘とか、あと私に払わせるとかだったら、え、なんかがっかりっていうか、私が払うのか、10歳もあなたが上なのにって思っちゃうかもしれない。それは思うかも。でもまあ自分が食べたものを自分で払うっていうのは普通なんだけど、なんかそこで男を見せてくれないのがちょっと悲しいなって思います。然后如果那个男生是跟我同样年纪，还是比我还小的话，这时候我觉得应该自己吃的东西就是自己要付，不需要他付。反正我们都没有钱，所以自己吃的东西就自己付吧。嗯，我觉得是这样子。別にあのお金ないのにね、無理やり男性に出してもらうとは思わないです。かわいそう、申し訳ないって思っちゃう。还是互相付，比如说这次他付，然后下次我付，对吧？这样子互相，他付我付，他付我付，こうやってね交互に払っていくとかも、まあそれもありかなって思います。平等，反正要跟人约会的时候就是要花钱。你怕花钱的话，就不要再跟人约会了。我觉得是这样子。哦，这是什么？这是什么？なんか出てきた。栗？栗だ。え、我喜欢吃这个栗。栗的中文是什么啊？我不知道栗的中文。え、栗も入ってる。てか見て、なんかさ、いっぱい入ってるよ。え、还有香菇え。シイタケ入ってる、ほら、シイタケだ。が、ほら、シャンク、シャンクです。シャンクも入ってるよ。すぐいいか、里面这么多东西よ。すごいな。まあ、好吃です。うん。而且这里还有一个。噔噔噔噔噔噔噔，加啦！你点两个。OK， 最后一口です。嗯。嗯。OK， 那今天的影片就到此结束。OK， 再见，拜拜。